皆様おはようございます。こんにちは。こんばんは。獣マスターのゴアでございます。そして、入っていきたいんですけれども、レッツゴー、ブラストオフ。獣やっちまえ。今回はどのようなクレイジーストーリー？ぶっ飛ばせ獣いてこませ獣いちまえ遠い世界の向こう側、善人まっとうの野望もやし、ああ獣のマスクリングイン、セイロー我が道行くぜ、まだ見ぬ友を探して迷わず進めダッシュだ、恐れることない、好きなものは好きだと。いや、やっぱりこれ練習してないことバレバレやわじゃなしで今回はね、もっとフィーリングでなんちゃって、いた肘打った、どこからでもやっちまえ、かかってこいや。ここのね、ここのセリフが大好きなんだよ。だからてめえらのために俺の心棒を曲げねえよって言ってんねん。だから世界中かかってこいやって言ってんだ。そういう志、てめえが誰だろうとわしは曲げねえよと、そういうところええですね。うん、獣マスク対魔王。あれあれれ、おろろ、地球の話ですか。相手のこいつやん、こいつが魔王だったんや。倒すべき魔王はこいつだったんかよ。あ、忘れた、ワイン飲みたかった。あれ、何回も負けてるってこと。あれれ、あれ、獣マスター全然倒せへんやん。ライバルちゃうやん。おいおいおい。皆さん、カンペ。おお、うまいな。今日はこんなね、やつ見つかったんですよ、カルディで。まあ、頑張れや。てめえならできると。そういう名前なんだ。マカダミアオーガだから魔王か。マカダミアナッツのオーガなのかな。やりすぎの獣愛。結構重いな。大丈夫かい？魔王さんよ。てめえ大丈夫か？こら。いけ！一瞬で負けそうだけど、今日こそは、お、ナイスケリー入った。なんか魔王支援したくなってきた。あれ、でも飛んだ。しかもなんでさ、ワンちゃんと一緒に飛んだっけ。すごい、ちょっと覚えてないんだけど。何かの誘拐ですか、それとも魔法ですか。一体何が起こったのだ。納得いかないと。獣マスク、どこ行きやった。獣マスク逃げやがったと。アベマテレビとかなんでチキンナゲットかよでもチキンナゲットの方がうまいだろ。違うか、普通のチキンの方がチキンナゲットよりうまい。いや大丈夫か、消えたぞ。ほらどうやって戻ってこいって。
てめえから逃げてると思ってんの、ちょっと泣いてんのかい。まあそうだよね、だってあいつ倒せへんと今まで何だったんだよって感じ。あれ、ちょっと怪しい顔の人間が、あ、こいつあれだよ、プロモーター1話のゲンゾちゃん。え、あ、そう、女子担当の方がいいの、かなんで変わるまあどうでもいいか。現在ちょっと忙しいんです。あ、現在、あれ、またこっちの泣いてるね、ベッドで泣いてる。もう電話にも全然出ないし、このままじゃまずいっすよ。うつ病だな、クソファンだったしね。確かに獣のマスクだけだもんな。あいつが勝ったことがないやつは。泣いとるな、めっちゃ。しかも獣マスクの曲聴いてるやん。登場曲。あんたどんだけ獣ファンかよ。現像がいない世界に僕は住みたくないのさ。ずっと聴いてるでしょ、あの曲。マオ君よ、なんで僕を置いてしまったんだろう、ケモナーマスク。え、めっちゃゼルダみたいな歌してるな。違うよ、本人じゃねえから。いきなりジャーメンを入れんといて。どこへ行ってしまったんだよ。おお、おお、同じ言葉。結構そういうの好き。いたよ。おお、何するの？俺はマサオのためにここにいてやりたいんだ。あ、そう。なんでや。緑やな。起きてる時に見たいんだね。あれパパはみたいな。悲しいもんな。泣いとるかもしれないな。泣いてたらほんま悲しいもんな。お前ほんまパお母さんやな。食うし。懐かへんの？長期戦か。行くんだよ。何なのかよくわかんないけど、今日もなんか任務ですわ。ひろゆきさんが食べたいんだって。あ、来た。バイバイ。あれ？ちょっと待って、こいつらやん。これパクるの？何をパクるの？こいつかよ。確かに。殺されてしまいますね、その場合は。お前の腹の虫とかどうでもいいんです。ありましたね、なんかちょっとヤバそうな。はい、ボーイズラブ的な。思い出したね、いろいろ。えひひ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 。あ、ひろゆき逃げろ。うまくいきますかね。行く行かねえじゃねえんだよ。なんだよ。行かすんだ。ね、どうするんです。わかんねえ。俺の完璧な計画をね。なんか怪しいぞ。まずこの
タシバの高級ハムを投げると、タシバの高級ハム、そしてそのまま外へおびき寄せ、引き寄せたらミーシャ、お前が素早く袋に、まあまあまあうまくいくんじゃないか、バッチリだね。普通の犬だったらうまくいくと思うんだよ、こういうの。ひろゆき、うまそうなハムやで。パンパン。でも犬ってさ、高級ハムとか下品なハムとか違いわかんねえだろうな。ひろゆきってもしかしたら高級ハムじゃないと食べたくないやつでしょうかね。ドラドラドゴラ。ガセとかあげたりしねえだろ。何を用意すんの？はい。ひろゆきの話ね。いやいや、これは違いますとも。今回の勘は違うんだと。こいつも虫やな。違うんだって。まあそれはちょっとあるでしょうけど。ねえ、パクったか？あれ？どうした？何にやられたの、お前ら。何があったんか、お前ら。エドカーが、兄貴があのド変態野郎が一番大事にしている、あのちんまい獣を奪って苦しめてやる。ちんまい、はいはいはい。それでどうなった？私もそう言ったんですが、兄貴は。でもやられた理由はちょっとまだわかんねえよ。なんか魔獣が現れた？それともひろゆきが強い？もしかしたらひろゆきもめっちゃ実はプロレス？どうだ？ひろゆき？これはうめえだろ！来た！来ましたよ！近づいた！かわいい、ヒロユキ。かわいいな。ちょっと、おい、作戦どうなってんだよ。お前、おい、お前変わったじゃん。誘惑に負けたんかい。かわいいよね、ヒロユキちゃん。マスコットやもん。なんで？アリ。え？アリにやられたの？うちのひろゆきに何しよんねんみたいな。バレちゃったな。え？一体何が起こってる？私は逃げ足が速くて助かったんですけど、兄貴は。どうなった？どんだけ弱いんだよ。どうなった？トラウマ増えたな。一体どうされたんだよ、そのアリに。敬語もできたんか。ドラドラドゴラ。探しに行こう。え？植物が喋ってんじゃねえの？植物もペットだと思ったらよくね。でもウサギっぽいおやつするよね。ウサギじゃないわ、サル。喜ぶなよ。どうなってんだ。マジかよ。え？え？どうなってるこれ。生きてたか。
てかちょっと可愛い植物やな。おい可愛くねえじゃん、この顔見ろや、おっさんやん、変な植物おっさんやん。やる気ねえなお前。動物に関係ない任務は取るべきじゃないな。バンパイア、高貴な存在ではないんだって。じゃあお前はなんだよ。可愛くねえよ、おっさんやん。全然可愛くねえだろ。多分ちょっとお腹出てるしこいつら。多分のおっさんほら言ってるやん。食べるんかいよ。おい食うんかいよお前。シグレ、お前は分かってくれていると思っていたんだが。何がですか？獣以外興味がねえって。では動かん。俺の動機はただ一つ。あり余る動物愛のみだ。と言いつつ現像。お前動物と同じくらい金が好きなのではないか？それは違うと。ダンジン。て。ドラドラドゴロの声がみんな沈んだ。え、食べた。こいつ食べたか。みんな食べた。いい。うまいかどうかをちょっと言ってね。あの植物おっさん。よし喋れるな。え、もううまいんか。めちゃくちゃ、うめえわ。ちょっと柿の線が残ってるんだよ、こんな顔とか。めっちゃ役に立つやん、あのアリ。バレました。怒ったか。ちょっと、ちょっと炎がついてるぞ。やられちゃいますね、これは。オーマイガー、ただでさえ病人だったのに足に浮き飛んでる、かわいい。おいおいおい、オーマイガード、ここでワンチャンマオに会ったりしひん。マオも実は飛んできたとか。このワールウィンド竜巻とかやばいな。何、レスリングやりたくなってきた。もうレスリングやってるか。やばいな、よく立てるな、絶対に狂うわ。え、このメガネ兄さんとか、ちょっとシャーロック・ホームズでなんか不敬なんかありますね。まあ会いたくなった。おめえもか。ん、おい、どうなってる。わお、怒りやがったな。もう僕は寝てるのに忙しいの。ケモナーマスクロスですね。ロス、あなたはケモナーマスクに囚われすぎる。そのトラウマかよ。なんか新しい趣味とかない？
例えばネットゲーに課金するとか、まあ網網でもいいし網網するんかよこら。ゲモナマスクか、やっぱしかも後で気づく違う色を買ってんのに、やば。エドガルドのアルテナ姫が勇者を召喚したと思う。あ、ここで魔王は魔王を召喚するか。そこで闇の四大公爵が一角、公爵次期当主であるこのイオアナが次期当主志願した勇者を倒すと、今ここで召喚するのは異世界の魔王と呼ばれるもの。なるほど。そして私は異世界の魔王って呼ばれるもの。来るのだ。闇の暗黒よ、我らに力を与えたまえ。与えたまえ。でも魔王も別に悪いやつじゃねえだろ。どんな感じになるだろうなこれ。こんなやつが魔王とか。あ、現れた。でもイケメンだよな。さぞ好かれそう。来よったぜ。ビョーンと。しかもちょっとタイプって、ちょっと魔王っぽいよね。でも体から見て、長いんですよ、お前の名前は。弱音弱音これかぜるという言葉。お前の名前、ジョーでいい。マオ。うん。なんか違うんだけど、うん。燃えてきたぜ。ちょっとストーリーが進んできてるぞ。 The story is progressing. 全身全霊とかじゃなくて、全身進行、前へ行こうとしている。そして全身全霊でホームラン、パー。今日ワールドシリーズありましたね。なんとワシントンの名前何だったっけ、ワシントンのナショナルスみたいな名前だっけ、対忘れてる、オレンジ色のやつら、ヒューストンのなんちゃらでアメリカでやったんですよ、ワールドシリーズ。それでワシントンが勝った。なんでその話したかっていうと、ちょっと酔ってるからです。みんな見てます？野球とか、ラグビーも燃えてきてるし、フィナーレに近づいてきてるな。皆さんは誰を支援してるのか。ポンコツとご主人様、ポンコツとご主人様、あなたは誰ですか。さあ選ぶがよい。次までよろしくお願いします。オーキープニー